菅原文太さんは怖かった。ああ怖そうですね。全盛期よ、まあ、菅原文太さんの仁義なき戦いトラック野郎やってて、はい、現場で挨拶したのね、はいはい、あれね、東映はねきちっと、例えば撮影所だったら、はい、撮影の入る前、要するにまあ楽屋に行って、はい、ちゃんとないないですと、はい、よろしくお願いしますって、はい、こうきっちり挨拶をしてから出ないとダメなのよ。そういうの失敗してるやつがいっぱいいるから、はい、でも俺はさ楽屋ないわけよ、はい、ロケからだから、はいはいはい、俺のことなんか知らないわけよ、はい、そんなもんおはようございますって言ったら もうどこに誰がいるのかって感じ、それは怖かった。ちょっと怖いな。その後なんかのあれで言ったら、おーラビットって言った、同じやっぱり映画に出たって言うんで、それちょっと嬉しいですよね。そうで演技指導も途中してくれて、はいはいはい、いや優しい人だったのよ、はい。